隊の編成を行う。こんだけしかいねえのに分ける意味があんのか。そうだ、全員で突っ込みゃいいだろう。ダメ、これは守るための戦いよ。リーはターミナルを攻撃するため地中深く掘り進む。そうなっては騎兵での排除は容易じゃない。一匹も戻さず水際で D を阻止する必要があり、守備隊が突破されたら負けだと思っていい。守りを重視しつつ遊撃して敵をかっこ撃破するんだ。いいだろう、攻撃はこちらに任せてもらおう。暴れ役は俺に任せて突っ込んでな。君たちの機体では空中の敵に対処しにくい。来襲するダイモスの傾向は予測できる。敵のタイプに合わせて最適の攻撃隊を編成しよう。作戦は決まったな。出撃だ。慌てるな菱山君。なんだ犠牲のそがれる。戦う前にまだやっておきたいことがある。兵装の強化を試そう。強化だと？今解析できたメタシステムの一部だよ。戦闘で得たメタチップを使えば騎兵や兵装を大幅に強化できる。さらに騎兵の新たな兵装を即時に生み出すことも。すごいな沖野、なぜ早く言わん。まだ試していないから確証がないんだ。習うより慣れろ。とにかく試してみよう。壊れたりしないだろうな。足のしびれや痛みは神経接続が馴染んでいないからだ。乗っていればそのうち慣れて違和感はなくなる。搭乗者が不慣れでも13機もいれば戦力としては申し分ない。だがセクター3より敵の攻勢は激しくなる。私の町の時より。そうなんだ。警告、 D 信号接近、攻撃圏内。来たぞ。それぞれ確認しろ。
何かいい手は。どうしたものか。気を緩めるな。イージスは D がターミナルに接近してからでないと起動できない。し
地下にある円盤の中枢を狙って円盤の各所にあるターミナルへの侵入を試みている。中枢を取られれば世界は消滅する。防戦一方の戦況ではターミナルをイージスで塞いでいくしかない。こっちは守るだけ、一方的に殴られっぱなしかよ。そうだ、守りきるほかない。勝てたのか。さすがに疲れたぜ。